あとは、フランスの会長のグリズマンとデンベレのコメント見ましたか、質問しました。どんなこと言ったの、何で出したデンベレで。デンベレって言ったらデンベレとグリーズマンで予測変換出てくるね。映像は見たことない2年前の動画だっていうふうに、会長が言ってて、不器用なんです。グリーズマン知ってる人なら優しいことは知ってる。デンベレもそうだ。ああ、そういうことね。不器用とかで済ませんだよっていうね。まあな、こう、かばってあげたいみたいなな、そういう気持ちが完全にね、そういうかばい方じゃないっていうか、ね。完全に裏目に出てますよね。うん、グリーズマン・サウルのトレードは、新しくはだってセンターフォワードとあとセカンドストライカーはいますからね。デパウルはもう決まったんだっけ？そう。だからないと思いますけどね。